はい、それでは、プロセス ELN OSS について説明したいと思います。このプロセス ELN OSS はオープンソースの、電子実験ノートになります。で、特徴としましては、スマホで使える実験ノートを目指していること。あとは、OSS なので、オープンソースなので、誰でも使えるようにできること。あと、AI にフレンドリーな実験ノートを作ること。そのあたりを目指しております。はい。ここにそのような、説明が書いてあります。これは日本語と英語で、表示させることができますね。あと機器とか試薬、在庫管理も、え登録できますので、そのあたりもですね、一つの特徴となっております。はい、では実際にやってみましょう。まず Continue ということで、Google のアカウントで、ログインすることができます。はい。で、最初のページはこのようなページになります。で、これは実験ノートですね。私が作った実験ノートになりますが、ニューノートブックで始めることができます。はい。で、ページも、ニューページから入れることができます。はい。で、特徴としましては、ノートですね。と、ファイルズと、あと、開発中のこのプロセスブロックというものがありますが、この3つを説明したいと思います。まずノートですね。ノートは、ここに実際の実験ノートを書いていくことになります。テキスト形式の実験ノートになります。これをプレビュー、マークダウンにも対応してますので、マークダウン形式で、表示させることもできます。はい。で、パーシャル、テンプレートと AI。この全部5つの項目がありますが、まず簡単な使い方を説明したいと思います。例えば、これをコピーしてですね、エディットへ挿入ですね。必要なテンプレート、これをエディットへ挿入ということをやっていきたいと思います。そうすると、エディット画面に実験ノートが入りました。はい。で、主な特徴ですね。ここを、まず自分の実験ノートに合わせて、自分が作りたいものに合わせて、設定していただくことが可能です。そうすると、プレビューでこんな感じですね。実験ノートらしいものになっていきます。で、実際使うときなんですけど、パソコンなどで編集をしてですね、実際、タブレットや、スマホを使って、部分的に入力するというようなのが特徴になります。そうすると、タイトル、を入れて、このボックスですね。ボックスをクリックすると、このように日付を入力することができたり、名前を入力することができたりですね。え余計なところをですね、クリックせずに、入力せずに、必要なところだけ入力することができます。特に実験の時間とかを入力するときに、スマホでこのような選択ができるので非常に便利だと思います。数値もこのように入力することができますね。30ミリリットルとかですね。はい。これが一つの特徴になります。テンプレートも豊富なので、いろいろ使ってみていただければと思います。はい。普通の実験ノートですけど、このような、スマホに、フレンドリーな形の実験ノートになっております。またですね、登録している試薬、後ほど説明しますが、試薬が登録できるので、えまあ、ちょっと適当になりますが、登録してある試薬を入れて、GH レーテルからというのは、ちょっとおかしな話になるんですけど、適当にですね、このように、何から何に作るということを入れます。で、ここに、いろんなもの、何を使って、原料からものを作るかっていうのを、一発で示すことができます。
はい。で、使う主役をこうやって入力することができるので、で、これ順番に何を入れていくかっていうのも、このアドリエージェントのところにですね、えコピーして、ペーストっていう風にやると、全部キャス番号とか、エクイバレント、ベデンシティ、この辺を入力することができますので、え何をどれだけ入れたかっていうことを、分かりやすく表示させることができます。はい。そうですね。あとはこの辺も全部消して、全体を見るっていうこともできますので、非常に使いやすいノートになっているんじゃないかなと思います。あとファイルズですね。ここはPDF とか Word、あとは様々な Office ファイルを、えー登録することができますので、特に分析機器のデータとかを入れて、後で参照することができるようになります。あとはちょっと開発中のものですが、プロセスブロックというものがありまして、え機器を選択して、えスターティングマテリアを入れてとか、こんな風にですね、えブロック形式で、え入れていくことができます。はい。で、こういう風に入力していくと、まあ、あの、一つのプロセスとして、どれぐらい時間がかかるかっていうのを見たりとか、あとは、そうですね、どんなリエージェントを使っているかというのを、表示させることができるので、どちらかというとこれはプロセス向きの、設定の画面になります。他にもですね、エクイプメントを登録することができます。ここニューエクイプメントから、このように登録することもできますし、えまあ、あの、自分で Excel なんかでですね、入力をして、インポート、エクスポートをすることもできます。はい。で、リエージェントもそうですね。リエージェントの登録もできます。これも、構造式付きで登録することができます。また、インポート、エクスポートで入力すること。ニューリエージェントから一つずつ入力することもできます。例えば、キャスナンバーですね。ここを入れておくと、まあ、あの、API から検索してですね、名前を入力することもできます。はい。あとは AI プランナーですね。AI プランナーを使って、先ほどのえーこれは AI を使ってですね、プランナーを作ることができます。はい。そうすると、先ほどのプロセスブロックをこんな感じで勝手に作ってくることができますので、これも一つの特徴かなというふうに思っております。これがAI エクスペリメンタルプランナーです。あとは、セッティングですね。これは自分のロゴルを確認することができます。で、アドミニストレーターの場合だと、アドミンパネルっていうのがありまして、他のアカウントを調整することができます。ビューアーとかエディターとか。で、最初、アクセスしたときはビジターになります。ビジターだと何も表示されないんですが、ビューアーになると閲覧のみできる。で、エディターだと、実際に入力することができるようになります。詳しい内容はこのヘルプに入ってますので、ここを確認していただければと思います。ということで、このプロセス ELN OSS を使ってみてください。